7分でわかる鳥取城の戦い。6、兵糧米が圧倒的に足りないということで、常栄は元春に兵糧米を運んでくれるよう求めます。元春は求めに応じ、兵糧米を積んだ船が鳥取城に向かいました。ところが毛利軍の行動を予想していた秀吉は、すでに水軍をスタンバイさせていました。毛利の船は羽柴水軍に敗れ、兵糧米を運ぶことに失敗しました。8月、ついに鳥取城内の兵糧米が着きました。城内にいる者たちは植物や家畜、ついには城壁まで食べるという事態。再び常栄は元春に兵糧米を運んでくれるよう求めます。残念ながら、兵糧米が運ばれてくることはありませんでした。